まいちゃん。玉ねぎ切っておー、正すっごい玉ね先生です。解何、効果音先生。ぎ皆さんこんにちは、まいちゃんのまいちゃんです。皆さんこんにちは。まゆちゃんのまゆちゃんです。まいちゃんじゃないよ。パパです。今日は今日は音当てゲームをしたいと思います。初めてだよ。ブーン。そういう音。ママがよく編集で使ってる効果音を使って何の音かクイズをしたいと思います。楽しい。例えばこんな音。何？ Door opening. そうぜ。 Bang! こういう感じでやっていくよ。分かったらそのボタンを押してね。まいちゃんもやってみる？そうじゃあ音当てクイズスタート。どれにしようかな。まずは簡単なのにしようか。いくよ。どっちが I 早 think か it っ was た？ almost the same time. まいちゃん、 Okay, まゆ。正解はガラスが割れた音。正解。 One point! Yay! はい、じゃあ次。歯磨き。正解。わかんなかったの？ Yes. ー Brushing teeth. 簡単だと思ったけど。はい、じゃあこれもすっごく簡単です。まいちゃん。玉ねぎ切っておー、正解。すっごい玉ねぎ先生です。何、効果音先生。スライム先生とも言ったしさ、スクイッシュ先生でも言ったしさ、もう国語先生になった。次はよく聞いててよ。卵割れ Tamago? す What? How did you guess that? ごいね、まいちゃん。 Wait. Have you seen these before? ないね、見たことないよね。でも私が先にやった。パパが早かった。It's pouring beer into a cup. あー、まあでも正解にしようかな。 Soda. シワシそう、炭酸。だからビールでも OK ね。ビールでも OK ね。ワラムネード。はい、次。はい。I know what it is. あ、パパわかる。押してパパ。 Will you do you want to guess? なんか言ってじゃあ、まいちゃん。なんかを切ってる音。切ってる音。 It's a stapler. 違いまあーもう一回。す。はい。卵を切った卵を切った音。難しい？ Can opener. おー、正解。 Bang! 早押しだよ。まゆちゃん。優しい。これ結構難しい。はい、パパ。 Sanding. 違う。これちょっとリアルじゃないかも。はい、まゆちゃん。なんだろう。ヒントはお掃除。はい、まゆちゃん。これってなんかブラシみたいなやつこうやってる音。そう。ほうきで。ほうきで吐いてる音。 Wow, you're pretty good at this game. How did you get so good? さあ、次です。違う、私は普通だけどパパがただ下手だから。
I know what it is. 何？バイク。バイク違う。 It's tape. 正解。 Bam! じゃあ次。はい、まいちゃ何か書いてる音？ん。どこに？何で？紙。紙じゃない。テーブルに。テーブルじゃない。 One more time. いくよ。じゃあもう一回。もう一回お願いします。まいちゃん。ヒント欲しい？ヒントは学校。I know, I know, I know. Writing on the chalkboard. 正解。 Bang! 黒板にチョークで字を書く音です。はい、じゃあ次はまいちゃん得意です。 Hey, you ready? You ready? じゃなくて、うんちした。じゃなくて、おなら。正解。はい、次。はい、まいちゃん。お水を。消火器。消火器？うん。あ、消火器。うん。あー、違います。これは2バージョンあります。じゃあ2つ目のバージョンはこれです。はい。 Fire. Wood burning in fire. あー、惜しい。 Fuse. 違う。花火。正解。 Huh? Hanabi. Okay, next. はいパパ。 Torn paper. 正解。紙を破く音。じゃあ次です。ラーメン食べてる音。 Wait, what is it? Eating something? ラーメン。 Ah! 音です。あ、これはわかるな、まいちゃん。早かったね、まいちゃん。 I think it was a neko dango. 猫団子。あ、これはどうかな。いくよ。はい、パパ。 Basketball. 正解。 Yasashi. あ、これパパわかるかも。 Beer. 編集。おー、近い。編集じゃない、それはママです。パパが好きなもの。ビール。はい、パパ。 Popcorn. What? これちょっとリアルじゃないかも。ゲームコントローラーの音って書いてます。いくよ。はい、雪の上歩いてる音。正解。 Ah! Sugoi! How did you know that sound? もう一回お願いします。近い。 Wow! That's amazing. じゃあこの音は何でしょうか。はい、歩いてる音。歩いてる。走ってる。何で？靴で。どんな？ハイヒール。正解。すごい。じゃあこれです。ラスト。まいちゃん。カ正解。 Do you know what I thought it was? なんだと思った？ You know when you go to the Shinto temple and you go to get the あ、 kinda おみ like くじ？ theはーい。High five!
You did good. I think I won though. ちょっとね点数つけてないから分かりません。私が勝ったどっちが勝ったかは分かりません。私今日も当たってゲームしました。ゲーム先生すごいです。バイバイ。やってみてね。チャンネル登録をお願いします。グッドボタンも押してね。他の動画も見てね。